지하에서 안전석에 이어서 멤버조 대기실이 명의만 어디에 보셨나봐. 오늘 경험이 가능해서 이쁘게 하고 다니셨다.お待たせいたしました。次は坂の高高野です。どうしよう。乗っています。いや、これです。
目です。ありがとうございました。はい、ご乗車ありがとうございました。お降りの最初に傘などの忘れ物ございませんようお気をつけください。長野電車は17時30分発、入山、3つ、高野方面となっております。引き続き長野方面でお越しのお客様が、2人のが電車発車時刻までお待ちください。ご乗車ありがとうございました。松山市、松山市です。お待たせいたしました。毎度ご乗車ありがとうございます。